今回はね、ホットケーキコーンラムネです。ほらコーンラムネ、駄菓子屋の頂点。うんうん、うまい。さあ、それでは最後、つばさのホットケーキのゴールドコーメなんですけども、はあ、僕がですね、はあ、牛乳の代わりに、はい、コーンポタージュを使おうと思います。あ、いいじゃないですか。そうなんですよね。ちょっと塩っ気ね。そう、やっぱホットケーキっても粉自体が甘いんですけども、やっぱ甘いものとしょっぱいものと交互に食べたくなる、一緒に食べちゃう、そういうことも。いいじゃないの。そうです。いいですかね、はい、じゃあ作っていきましょう。ちょっと待って、コーンポタ以外もあるじゃん。何、聞いちゃいます？一応コーンポタとかクルトンがうまいじゃないですか。でホットケーキに紛れ込むんだったらちょっと大きめのクルトンいいんじゃないか。歌舞伎揚げです。はあ、歌舞伎揚げ、ではやっていきましょうかね。はい、はい、じゃあまずは、全部混ぜるということですね。卵、みんなそれだけ学んだよね。そう、先に、で入ってしまった殻を取ると。いや、でも大事だね。大事大事、気づくね。気づきます。さすが、さすが料理人だ。江戸前の旬が卵焼き作るときに、ボウルに直でいってるのをお父さんに怒られた。怒られた。一回といて、移すって、まず、江戸前の旬は、お父さんが小肌にフリージをしてるときに話しかけて、小肌にフリージをしてるとき話しかけたって怒られた。怒られてたんだよね。早く混ぜてもらっていいですか。ありがとうございます。助かります、助かります。じゃあこれもバターですね。はい、バターも入りますよ。よいしょ。だからコーンポタちょっと熱すぎると、卵に熱が通っちゃうから冷やしておきます。はい、ちょっとね、常温に戻しました。はい、コーンポタドスーン。あら、でも多くない？ちょっとですね、お水とか牛乳だと100でしたね。とろみが多いので、170。ああ、なるほど、そうかそうか。コーンポタの中に小麦がちょっと入ってるのか。そういうことですね。これ、ああいいや、これはいい。食感をできるだけ残したいので、最後に歌舞伎揚げ入れますね。なるほどね。入ります。入った。はい、入りました。入りました。結構粘度高いかな、これは。いいですね。あ、いいね。こんなもんですかね。こんなもん。歌舞伎揚げ、ちょっと大きいかな、一個一個が。デカルトン、デカクルトンですね。これちょっと要素が多すぎてタイトルむずいね。確かに。OK です。ざっくりと混ぜまして、はい、はい、焼きましょう。はい、油ですね。どんぐらいかな、ちょっと多めに。少し温めずともう油が回るぐらい。新作より多いよ。歌舞伎揚げって揚げ物なんで一緒です。もうね、30センチぐらい高いところから落とすと、おう、そうすると綺麗になると。やってみます。ああ、まあまあまあね、円にね、円になるから。ちょっと強めにいっちゃおうかしら、私。ほら、強火のちょっと強い。素晴らしいです。油が暴れてますね。ちょっと歌舞伎揚げとコンポタージュがちょっと泣いてんじゃない、声すんじゃない、聞いてみて。なんて言ってる。いいよって言ってます。この温度、いいよいいよいいよ。歌舞伎揚げが強めなんだ。歌舞伎が強めなんだ。よっしゃ、絶対ですよ。はい、ヘラなし、ヘラなし、かー、やってやっていくぞ。いきます。はい、よっこらセット。うまい。うおー、いやー、うわー、歌舞伎もの、歌舞伎ものでした。いいね。あー、いい。あ、これはいいや。もうこっからも弱火にしまして、弱火で2分。2分ですか。これうまかったらちょっとめちゃくちゃいいかもしれない。そうすると、カップスープですかね、このね、粉でお湯で溶くだけ。いきますね。はい、よこよこ、うまそう。おい、やばできました。すげえ、完成でございます。綺麗。さあ、こちらできました。はい、
甘え上手と塩太陽、これが薩摩の歌舞伎もの。できました。あ、考えすぎ考えすぎ考えすぎです。考えすぎて、ね、考えすぎ考えすぎ長くて、ね、終わった。いただきます。はい、歌舞伎揚げがもうしてってますね。歌舞伎揚げはもう最悪、うん、サクサク感はもうなくて、うん、むしろない方がいい。コーンポタージュの風味だけで言ったら、うん、まあ、うん、別に確かにうまいっていう人もいるだろうなっていう感じなんだけど、うん、歌舞伎揚げマジで邪魔です。最悪やな。思ったより味が薄いですね、コンポタの、うん、そうだね。コンポタもう2袋分ぐらい。そうね、やるなら、うん、濃いめで、うん、一応一番出します、はい、今日の中の。そうですね、うん、一旦ビリは、まあ、いいですか。そうです、歌舞伎もんでね、はい、じゃあこれもつばさで決めてもらうのが一番じゃないですか。そうですね、うん、わかりました。では、それでは今日の1位、はい、発表します。ベレドロン、ベレで、音出したら意味ないんじゃないかな、それ。でそれドン、ちょっとコーラが1位。いや、これは分かる、驚きがあるから、ね、驚き、一番変身してました。うん、ありがとうございます。まさかの、で、圧倒的にやっぱコーラだけじゃなくてラムネが入ってて、うん、非常に良かった。これはだから、もうコーラ以外、それこそサイダー、うんうんうん、ファンタ、確かに何でもいけると思うけど、ラムネが必須だね。必須、うん、なんでこのシナモンっぽい香りなのか分かんない。ラムネの甘さとかも酸味もある。ありがとうございます。これは素晴らしい、ありがとうございます。コーラとラムネ、コーラ合うね、いいよということで、今回のコールドコンビはコーラとラムネでした。どうでしょう。